ランスロット、生きていたか。しかし、なぜ私に刃を向ける。やめて、ランスロット。許すものか。許すものか、貴様だけは。様子が変だよ。もしかして怪物に操られてるのかも。ハムハム、正気を失ったか、ランスロット。これが何かわかるか。お前がエーリカに渡したものだ。彼女はお前を案じ、危険を顧みずこれを返そうとした。この首飾りを見ても何も感じないのか。お前は唯一無二の聖騎士、民に愛される最高の騎士のはずだ。そうだよ、湖の騎士ランスロットはみんなの憧れだもん。ハムハム、さあまた共に歩もう、信頼する友よ。信頼だと。この子に及んでまだ私を欺くつもりか。貴様が私にしたこと忘れたとは言わせんぞ。我らがアーサー様、キングアーサー、聖剣エクスカリバーに選ばれし誠の王、この命尽きるまでそばでお仕えするものと信じていた。しかし、ほどなくして私に下された任務は、慣れ親しんだ城を離れ新たな領地を治めようというものだった。貴様は私を追いやった。追いやる、何のことだ。とぼけるな、私は貴様の薄汚い本心に気づいたのだ。アーサーより託されたこの地と民に手出しはさせない。ランスロット、哀れな湖の騎士よ。哀れだと？アーサーに疎まれていると知りながらなぜ尽くす。姿を見せろ。アーサーはお前を信頼してもいなければ期待もしていない。そんなはずはない、アーサーは私を信じているからこそ新しい領地を。そう思いたいんだろう。本当は気づいているくせに、信頼している家臣ならずっとそばに置いておくってことに。お前は忠誠心を利用されたのさ。違う、アーサーは、アーサーは哀れなランスロットよ。お前にとっておきの力をやろう。貴様は私の騎士としての誇りを踏みにじった。その罪、命をもって償ってもらうぞ。当然一方とは騎士王の名がなくな、アーサー。貴様は王にふさわしくない。家臣を苦しめる王など王ではない。すまなかった、すべては私の責任。お前が絶望に取りつかれてしまった元凶は
この私だ。アーサー、許してくれ。命の糸はそれで犯した罪が許されると思うな。無様だな、アーサー。これでとどめだ。お前の剣で私は倒せん。その目、どこまでも私を愚弄する気か。お前は騎士だ。偽りの光など振り払ってやる。どんなことがあろうとも。我が聖剣エクスカリバーよ、輝け希望の名のもとに。生きてる。なぜ？真っ黒だった水が。私はランスロットを切ったのではない。ランスロットに取り付いていた絶望の呪いを断ち切ったのだ。あなたの輝きが闇を払ってくれたのですね。それは違う。お前の中に信じる心が残っていたからこそできたこと。それがなくなっていたら、お前の一撃で私は死んでいただろうな。信じる心か。かつてあなたが教えてくれたことでしたね。あなたはいつだって私たちを導く光だ。お前もまた誰かにとっての光なんだ。しかし私はその心を踏みにじってしまった。大丈夫、まだ間に合うよ。ね、ああありがとう。早く帰ろう。この森を抜ければ沼まであと一息のはずです。これはどうしたの、ランスロット。うわここからどっちに行けばいいんだ。